はい、こんにちは。今日はね、急遽動画作っております。というのも、昨日ですけど、ネットのニュース見ておりましたら、在日のパレスチナ人の方が新宿で集会を行っているっていうのを見まして、おやと思いまして、もし次の機会があれば取材に行きたいなと思いまして、 X で新パレスチナ集会って言って検索してみましたところ、すごいたくさんのあれポストっていうんですかが出てきまして、今世界中で新パレスチナの集会が行われているようです。すげえなと思いまして、日本でも当事国の大使館などで、集会などが行われておりまして、14、15、そして本日16日もなんかあるようです。いやー、ちょっとね、記事見てびっくりしております。ガザ侵攻への準備はすでにもう整っているようで、アメリカも空母2隻体制で支持するそうなので、この動画作ってる最中にももしかしたら始まってしまうかもしれないという状況で、もしこの進行が始まってしまいましたら、世界中でデモや集会に参加している人の怒りは頂点に達してしまうのではないでしょうか。そうなった時にちょっとね、これ3回目の大きな戦いに発展してしまうのではないかと危惧しております。すでにガザでは一般市民の方の犠牲が大量に出ておりまして、この侵攻が始まってもっともっとたくさんのガザのパレスチナの人々が犠牲になっていくようなことがありましたら、もうね、なんかね、ジェノサイドと言われてもおかしくないのではないでしょうか。確かにハマスの行った行為を正当化することはできませんけれど、中国のが表明しているようにもはや報復の域を超えているのではないでしょうか。この問題にはいろいろな意見がありまして、まあ今の政府の対応に反対する意見などもありますけれど、僕はね、今回のことですけれど今回の政府の対応は間違ってないと思います。中立な立場で
対応していってほしいです。これからもね、政府の対応はまあいろいろな外国との関係がありますから中立でもいいと思いますけれど、僕はね違います。パレスチナ支持です。今日の動画はこれくらいで、ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いいたします。